の程度でこの私に立ち向かうとはいい度胸だ。ここは通してもらう。だーてやっ俺の名はテイラー。ここは一歩も通さん。これ以上進ませるわけにはいきません。無駄な抵抗はやめることだな。我が力見せてくれようぞ。くらいうおー早く。何をしているレディ。皆の戦いを無駄にする気か。力が湧いてくるようだ。
連の剣を見せてやろう。コッセル、お前も年だ。無理はいたすな。大丈夫です。まだまだ若い者には負けませんって。あまり年寄りをいじめるものではないぞ。これに耐えられるか。
バカめ。もう諦めたらどうだ。小賢しい真似をしよって。イカズチよ。どうしても無駄だ。かの者の傷を癒したまえ。